ようこそ。こんにちは。米国 NLP 協会トレーナーアソシエイト武井克樹です。クリスがくださる資格にはアソシエイトという学習機関があります。少し他とは違うようです。さて、皆様はこれまでスポーツもしくは勉強というものをされてきましたか？野球やサッカーやバレーボール、いろんなスポーツがありますよね。私は実は競技綱引きという綱引き、運動会でしか皆さんは知らないかもしれませんが、実は昔からある競技、スポーツ競技なんです。そういうものに携わってきた時に私が分かること、コーチングって何でしょうというところなんです。実はよく聞かれる言葉が、どうしてあいつは分からないんだ、やつは教えても理解できない、素質がないんだろうかとか、そういう言葉ってよく聞きませんか？そう思ったことないですか？ NLP は前提として必ず相手にその能力があるということがあるんですね。すると相手に能力があるということはどちらに原因があるんでしょう？教え方がダメなんですって自分で考えてみてください。うまく伝えられていない、伝える力があるのに伝えられていないということなんです。なぜそんなことが起こるのか。一つの原因は優位感覚なんです。優位感覚とは、右利き左利きがあるように、人の五感もどこが一番理解しやすいか感じやすいかというものがあるんです。視覚、要は見えるものがすごく反応する人、聴覚、聞こえるものやデータに反応する人、そして体感覚、味覚、嗅覚、そして触覚を3つにまとめたものですが、感覚というものをすごく大切にする人があります。そうすると、聴覚優位の方に視覚優位の人が教えると、視覚優位の人は形にこだわるんですよ。でも聴覚優位の人はなぜその形にするのかという理由理屈を知りたいんです。すると理由理屈を教えられずに形だけを言われると、あの人の指導方法は分からないようになってしまうんですよ。指導してる方は形をしろって言ってるだけなのに、どうしてできないんだになってしまうんですよ。実はそこにズレがあるんですよ。体感覚の人は、私なんかは体感覚ですから、腰の感覚や例えば足の裏の接地感覚などをすごく大切にするんですが、そのことを視覚優位の方や聴覚優位の方に話をしても分かんないになってしまうんですよね。優位感覚を学ぶことにより、コーチング技術というのは格段に上がると思います。それがある、優位感覚があるということを今知ることで学びが始まります。この学びは数日後、そして数週間、さらには数ヶ月後と、あなたのコーチング能力をアップさせていくでしょう。そしてより深い学びには NLP で優位感覚を学ぶということも大切だと思います。